この調子で頑張ります。ダメよ、エルヴィン。そうだな。エルヴィン、もう大丈夫だし。ほう、何よ。今回は闇の力を我が敵を撃て。遅くなってごめん。それで、ええ、先生。エルヴィン、わしにもまだまだ先。やるな、今の俺相手にてこの俺の手。かの者の剣となれ。
我が敵を討て。かの者を守る盾となれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。癒しの力よ。